はい、こんにちは。スタジオ系のモテキです。突然ですが、皆さん6ビートって結構難しいと思うんですよね。で、僕も水泳指導していて、6ビートの練習って結構教えてるんですが、なかなかスッとすぐできちゃう人もいれば、結構難しくて苦戦しちゃう人とか、手と足がバラバラになっちゃったとか、うまく6ビートのリズムが体に入ってこない人って結構いるんですが、そういう人のためにですね、水の中で練習すると結構難しいんですよ。アメリカかなんかの研究でですね、水中の中で単純な計算をさせると。で、陸で同じように計算させると、水中の中の方が、回答をミスする確率っていうのはすごく上がるらしいんですよ。なので、水中に入ると人間って IQ が落ちます。その状態でやっていこうっていうのは結構難しいので、水中でやる前に、まず陸上でパターンを覚えて、体の中にその動きを通す。で、脳の中にその動きの回路を作った状態で水中に入ると、水中でやった時にスムーズにスッとできるようになります。なのでですね、この動画では6ビートのパターンをまず体の中に入れて、6ビートのパターンを脳の中にこう新しい回路として入れてもらって、で、そして水中に入ることですぐにできるようにするってことを、目標として、この場で6ビートのリズムとパターンを体の中に入れていく、そういうトレーニングをやってみたいと思います。まずはですね、足開いた状態じゃなくて、足をこうピタッと揃えた状態で立ちます。この状態でつま先を地面にくっつけたまま、かかとだけ持ち上げるようにして、この場で足踏みをしていきます。こういう感じですね。で、これに手をつけます。右手が前に出た時に左膝を前に出します。左手右足、右手左足、歩いている時と同じパターン、同じリズムをまずここでこの場で確認していきます。で、今度はこれに慣れてきたらですね、手を上に向かってこうやって伸ばしていく動き、これの動きに足を合わせていきましょう。右手が上に伸びるときに左の足が曲がります。左手が伸びるときに右足が曲がります。1、2、1、2、1、2、1、2、こういう状態ですね。歩いてるときのこの手を上に向かって伸ばしながら1、2、1、2、これでまずはリズムを作ります。で、これが慣れてきたら、ちょっとここで難しくなっていくんですが、今やった1の後にですね、2、3っていうふうに、1の後に2、3、もう2つ追加していきます。右手が伸びてると左足が曲がってます。ここが1になって、その後2、3ってこの状態でもう2歩ステップします。で、さらにここから1、左手が伸びた時に右膝が曲がります。で、その後2、3って入れます。1、2、3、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 1、2、3。これが6ビートのリズムになります。ある程度水泳やってる方だと、6ビート、2ビート、4ビートとかっていうのの説明って、知ってる人が多いと思うので、軽く短く説明していくとですね、手が右手、左手が1回転していく間に、キックが1、2、3、1、2、3で合計6回入ると6ビートになります。なので、右手が1回転している間に3回キック、左手が1回転している間に3回キックで合わせて6ビートっていう形になります。2ビートの場合だと、右手が1回転する間に1回キック、左手が1回転する間に1回キックという形で、右手と左手が1回転する間に2回キックするので2ビートという形になります。クロールのキック、2ビート、4ビート、6ビートって、この3パターンあるわけなんですが、6ビートがしっかり使えるようになってくると、スピードを上げた時に速く泳げるっていうのと、あとは細かいキックを打てるようになっていくので、この細かいキックを6ビートでマスターしてもらって、2ビートもトントントンって細かく蹴っていくようなキックができると、2ビートの時に使いにくくなるし、抵抗が減ってスピードが上がるようになります。なので、6ビートをこうみんなマスターしてほしいんですが、なかなか難しくて結構つまずいてしまう方が多い。それが6ビートですね。なので、まずはこの場でこう足踏みをして、この動きを覚えたら、ここからこう伸ばします。上に向かって伸ばしていくと、左手が伸びる時に右の足がこう曲がる形を作る。これに慣れてきたら、1、2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、3。で、さらにこれに慣れてきたらですね、実際にクロールを泳ぐときと同じような形で、手をぐるーっと1回転して、
両手を上で合わせるような形を作っていきます。この間に、1、2、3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 、という感じで、右手が1回転していく間に、左、右、左。左手が1回転していく間に、右、左、右。という形でキックが入っていってあげると、6ビートのリズムパターンを体の中に入れることができるので、これをまず陸でやってもらって、脳の中にその回路を作った状態で水中に入って同じ回路を使う。そうすることによって、泳いでる時も6ビートがさらっとできるようになっていくかなと思います。はい、今回は以上になります。皆さんの高評価やチャンネル登録、これが更新の原動力になりますので、よろしくお願いします。